外機能側面塗装です。特に足が張ってます。足を強調すると。一番大事なのがこの足の部分です。これから室外機の錆止めを処理をします。取り外したファンモーターは特に重要なのがこの部分です。足の部分が隠されると室外機のファンモーター不良になります。仕上げた状態です。